ですよ、全部捨てたいんです。あのね、誠くんのお父さんとお母さん、突然お邪魔して申し訳ないです。あの大婆様にこちらだとお聞きしたものですから。ママ誠、何してんの誠。入れ墨を今。入れ墨、ヤクザになるにはそれぐらいの覚悟が。ヤクザ、何してるの誠。こんな裸になってもうみっともない。正気なのかお前は誠。風邪ひいたらどうするの。俺に構うなよ。構うな誠。余計なことを頭に入れてるから二度も浪人するんだ。刑事さんたちが誠に入れ墨をしようとしていたんですか。あのふりをしてた。いえ、誠はバカではございません。はい、中学高校とずっと上位の成績で来たんです。気が弱いのか試験になるとなぜか落ちて、進学担当の先生も信じられないっておっしゃってるんです。申し訳ありません、突然押しかけてきて。もうすぐ降りてきますよ。ご迷惑おかけしております。本当にで愛情を与えてやらなければならないと思ってきたんです。父親が厳しさを与えるのなら母親は愛情を与えなければならない。だからこの人に甘えさせるなって文句を言われながらも愛情を注いできたんです。それが母親としての役目だと思ってきたからです。帰れって、ただそれだけ。私には分からない。子供に愛情を注ぐのがそんなに悪いことだっていうの。それが鬱陶しいっていうの。それなら親は何をすればいいっていうのよ。私があなたにどんな悪いことをしたっていうの。お母さんは誠に精一杯の愛情を注いできたわ。お父さんだってそう、あなたのためを思ってるからこそ厳しくしてきたのよ。そのくらい誠にだって分かってるんでしょ。私たちの愛情が誠に通じないんだら、お母さんどうしていいか分からない。もうどうやって生きていったらいいのか分からない。お母さん死にます。お母さんのしてきたことが誠を苦しめているというのなら、お母さん死んで誠にお詫びします。誠、出てきなさい誠。死ぬんだったらこれどうぞ。お宅のご主人、どういう方なんでございますか。どういうって、私が必死になって誠を説得してるのに、私にハサミを渡して、死ぬんだったらこれどうぞって。そんなこと言ったの。あなた。ああ言った。お前どうしてそんなことを。俺は死ぬとかなんとか言って人を脅すやつが大嫌いなんだ。私がただ誠を脅してるだけだと。そうだ、あなた。お前は私にもよく言った。私はこんなにもあなたのことを思って努力してるのに、私のやってることが気に入らないなら私は死にます。私のことが分かってもらえないのなら私は死にます。そのたんびに私はその通りにするしかなかった。ひどいことを。お前はそうやってうちの家を支配してたんだ。ひどいわ、ひどすぎる。私は家族のためだけを思って生きてきたのに、それが間違っているというのなら私は死にます。やめろもう。男の子に振られて学校休むようなお子さんだから。